紹介する本は公文社から出ています。ルーシー・クックさんが書かれた怠け者でいいんだよ。怠け者はいわば穏やかな天然の前奏です。動物学者にして怠け者愛好協会代表のルーシー・クック氏が怠け者の生態を紹介し、写真とともに著名人の一言を紹介している本です。怠け者ってどんな動物？アリクイモク、怠け者科の哺乳類。エネルギーを節約し、天敵から身を守るためにじっとしている。好物はハイビスカスの花。野生の怠け者は中南米のジャングルのみ生息。一人が大好き、常に笑顔。イソップからイチローまでの名言集。この本は怠け者の生態が紹介された後はテーマに分かれて、左ページに怠け者の写真、右ページに偉人の名言集が載っています。ゆっくりでも着実なものが勝利を収める。バイ・イソップ。急ぐことはないよ、いつかは着くさ。バイ・ A.A. ミル。僕は遠回りすることが一番近道だと信じてやってます。バイ・イチロー。機嫌が悪ければ悪いほどバカなやつに会う。バイ・バンクシー。笑いと上機嫌の感染力にかなうものはない。バイ・チャールズ・ディケンズ。どうしてもそれをしなければならないの。バイ・オードリー・ヘプバーン。普段は退屈していたちっぽけな物事に今すぐ熱狂せよ。 by アンディ・ウォーホル。愚か者であれ。 by スティーブ・ジョブズ。この本読んだ感想なんですが、もうね、癒されます。この一言につきます。作者のルーシー・クックさんの怠け者への愛が写真から伝わります。怠け者ってこんなに可愛かったんや。この本を読んで怠け者の虜になりました。いろいろなものが拘束化されていくこの現代だからこそ、この本の持つ意味が伝わってくるんですよね。そう、急がなくてゆっくりでいいんだよ。あなたはあなたのままでいいんだよ。そう言われてるような気がしました。カレンダーにしてくれたら絶対買うんやけどな。そんな一冊です。疲れている人におすすめな本です。著者のルーシー・クックさんは数々の受賞歴のあるブロードキャスター、映画監督。オックスフォード大学で動物学の修士号を取得されています。他の著書には、子供には聞かせられない動物の秘密があります。今日紹介したのはルーシー・クックさんが書かれた怠け者でいいんだよという本でした。最後まで視聴してくださりありがとうございます。チャンネル登録をしていただけると大変励みになりますので、こちらの方もよろしくお願いします。